ねえ井出君、はい。昨日マキさんの退院準備やってなかったでしょ。すいません。今日朝困ったんだからね、ちゃんとやってよ。すいません。ゆずきさん、今から清潔ケアもあるんで手伝ってもらっていいですか？無理。そうですか。今からオペ出さないといけないの。もうちょっと状況見てから声かけて。すいません。伊手さん、どうした？ゆずきさんって本当怖いですよね。怖いっていうか、冷たいっていうか、悪い人ではないんだけどね。いや、新人からしたらあの態度取られると怖いですよ。テキパキしてるからね。新人からすると怖いかもね。ねえねはい。え、二人とも力強い？いや、普通だと思いますけど。僕もそんなに強くないですけど。ペンが開かなくてさ、ちょっとやってくれない？ペンですか？開けるだけですよね。しょうがないじゃん、開けれないんだから。二人とも力強いんだからやってよ。普通ですけどね。ペンくらいいくらでも開けますよ。